正真正銘のワーストチーム。そうそう。F1 ファンとかに、うん、史上最低最悪の F1 チームってって聞いたら、多分、こんなね、もうむちゃくちゃな。額縁から買ってきたようなもんでしょ？そうそうそう。絵を。いや、マスターカードの人たちは本当にね、うん、夜道気をつけないから、ね。やばいやばいやばい。本当に。あ、どうも。ごきげんよう、劇団小林ライダーのミツです。マッチョンです。めっちゃ食いまくれ。しょっぱか。これはウイスキー合うよ。ねえ。カタラウももう何回目？多分ね、10、あ、そうか。で、まあ、今回、まあ予想。ん？本当そんなにゆるっと始まるんだね。ね。今回ね、もうちょっとまたマニアックなね、路線で行ってしまおうということで、はいはい、今までの F1 の歴史って、うん、まあ、もう70年続いてるわけですよ。うん、で、まあ。70年ってやっぱすごいね。ね。だからもう、フェラーリとか、うん、ウィリアムズとかもうすごいね、もう、めちゃくちゃ強い名門がある中で、やっぱ、ちょっと弱くて。うん、いつの間にか消えちゃった、あ、そういうね、レーシングチームもあるわけですよ。なんかその残念チームトップ3みたいな、なんかそういう、あ、そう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 、ちょっと YouTube 的な、なんかね、すごい YouTube っぽいじゃない、それいいじゃないですか。その中でもその3チーム、僕が大好きな愛すべき、まあ、名チーム、あの迷宮の、迷宮の迷の方の、なんか YouTube っぽいことするじゃん。うん、どうも今日はですね、はい、劇団小林ライダーの店です、鷲野です。今日のテーマは名チーム参戦。三つで大丈夫なのね。大丈夫。うん、じゃあまず一つ目が、うん、レイトンハウスレーシング。レイトンハウス。うん、あれなんか聞いたことあるけど、ね。これ。ああ。一回目とか二回目とかに、はいはいはい、登場してたこいつ。これ、うん、レイトンハウスのマシンなんですよ、うん。名前はちゃんとかっこいいし、ね、うん、どうにかなってるんじゃないですか。そうそう。昔の日本の、うん、アパレルブランドなんですよね。日本だったのこれ。そうそう。あのね。90年代とか80年代とかって、うん、もう日本バブル真っ最中じゃないですか、うん、でモータースポーツ人気もすごい大盛りだったんですよ。あー、イメージはわかる。そうそうそう。だからもういろんな企業とかがもうスポンサーやってて、うん、カルビーだとか、三井住友海上だとか、三越だとか、ゲオとか、うん、あと世紀末とか、うん、世紀末って俺たちが知ってるデモかか1万何千歳の、そうそう、あいつらも F1 のスポンサーもやってたり、本当にやばい時代だった。やっぱすごかったね、バブルのその現金の力っていうのがね。 そんぐらいね、うん、で、このレイトンハウス元が赤木興産っていう、うん、あ、じゃあ赤木興産じゃねえ、マルショ興産だ。あ、ま、社長が赤木さんだから。ああ、なるほどね、マルショ興産と。まあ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 、でも。まあ不動産でちょっと、まあ、バブルで、ね。バブってたんで。そうそうそう。だいぶバブってた。で、モータースポーツも大好きだったから、うん、そういうレーシングカーのスポンサーやりたいって思ったんだけど、うん、漢字ってね、なかなかレーシングカーに似合わないことが多いんですよね。まあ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 ね、うん、その中国の方や日本のね、その、うん、ね、方に申し訳ないけど。そうそう。まあ中にはかっこいいのもあるけど、結構パッとしないことが多い。まあというか、外国の人にスポンサーで覚えてもらうためだからね。そうそうそう。走ってる時に、英語でもあんな早いのに。ね。だから、マルショー興産。なんかパッとしねえなっていうことで、作られたのがレイトンハウス。うん、レッドハウスってさ、不動産屋じゃなくてアパレルって言ってなかった？そうそう、普通レーシングカーのスポンサーやるって、うん、なんか自分のその商品を、うん、売りたいとか、その自分の会社を PR したいとか、そういう目的のためでしょ、うん、レイトンハウスってレーシングチームのスポンサーをしたいがためだけに作ったブランドなんです。服屋を作ったの？まあ、うん、そもそもレイトンハウスって名前をつけた時はアパレルをやるっていう目的すらなかったんですよ。待って、本当にレーシングチームに金を出したいっていうことで、会社を作ったの？会社を作って、うん、でインタビューで、レイトンハウスって何なんですかって聞かれた時、うん、あ、これから決めますって、はあ、後付けでアパレルを作り始めた。え、何その、卵が先か鶏が先かっていう議論がよくあるけど、うん、そういう問題じゃない。卵の殻が先だったの？殻が先。そうそう、中身が、から入れます。あ、アパレル入れるかみたいな。ああ、そんなね、もうむちゃくちゃな。額縁から買ってきたようなもんでしょ。そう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 。絵を。何入れようかなーって。いやいやいや、絵を買ったからそうそうそう。後から買うだろうって。そういうむちゃくちゃな、ね、企業なんですね。やったね。もういいね、名チームだね。そう。もう。ね、なんだかんだ、その、本業でもないけど、後から売ったアパレルも結構売れて。う
ああ、まあ面白いもんね。ね、うん、後からもうなんていう高級ホテル事業、高級マンションとか、うんうん、あとレコード会社も立ち上げたりとかして、もうすごい規模拡大するんですよ。へえ、もうそんだけウハウハだった。まあウハウハだし、そのぐらいやっぱ F1 にそういう感じで破天荒に出たっていうのが、うん、要は宣伝になるぐらい F1 ってやっぱすごかったんだね。へえ。で、まあ87年からそのイギリスのマーチっていう名門チームのスポンサーを始めて。マーチのスポンサーをしたんだ。そうそう。で、90年にとうとう買収しちゃうんですよ。マーチを？だからもうマーチって名前が消えて、レイトンハウスレーシングチームとして、もう自分たちのチームにしちゃったんですよね。はぁー。それだけとね。ね、金持ってた、うん。うん。ただね、あんまり早くはなかったんですよね。ああ、なるほど。そうそうそう。すごいなんか神経質な、うん、まあ、レーシングカーで、基本的にもう、決勝に行けるかどうかも怪しい。もう予選の時点で落ちちゃうぐらいの遅さかと思いきや、フランスグランプリでいきなり2位表彰台取っちゃうんですよ。うんうんうん、そのぐらいすごいなんかセッティングが神経質なマシンで、まあ強くはなかったけど、うん、まあまあ実績もある。ちゃんとやってたんだ。チームだったんですけど、うん、91年、うん、バブルが弾けちゃうわけですね。まあ、その本社の本業の方の業績もだいぶ悪化してきた上に、うん、社長の赤木明さんが汚職で逮捕されちゃうんですよね。強い。そう。強いね。もうそんなこんなでもう一気にガンと上がったと思ったら2年くらいでもうドーンですよ。本当。もうだからもうその俺 F1 なんかやってる場合じゃないから、うん、もう F1 もとっとと手放して、うん、もうその後98年ぐらいだったかな、破産しちゃうっていう。とんでもないジェットコースターな。まあ、ジェットコースターというか、まあ、よく考えてみたら一番最初からその車上の楼閣というかさ、うんうん、そのエンジンなしで走り出したわけじゃない。そうそうそう。バブルという泡が詰まった。そう。で、一気にパーンって。もう50箱開けてみたら、うん、もうあのバランしか入ってないみたいな。ね、まあ、ね、何も入ってなかったって。すごいでしょ。おー、いい、いい。何、ね、これが1本目 ?1 本目。こっからもすごいの来ますよ。あと2つ大丈夫？これ超える？そうそう、超えれます、超えれます。あ、そう、はい、じゃあ2つ目、はい、2つ目が、マスターカードローラー、うん、持ってるよ、マスターカードマスターカード持ってる、ってる、うん、その想像したマスターカード、うん、昔から50年代ぐらいから、うん、ローラっていうレーシングカーを専門に作ってる会社があって、こっちじゃないよね。あ、違う違う、そっちじゃない、そっちじゃない。ローラカーズって。ローラカーズって。そうそう。今までね、ちっちゃい、もう自分たちで F1 マシンとか作れないチームから依頼を受けて、で、F1 チームを作って、で、賛成してもらうっていう、うん、まあ、携帯取ってたんです。で、1997年、うん、とうとう、その自分たちのローラとしての名前で参戦し始めたっていうチームですね。なるほど、なるほど。うん、でメインスポンサーになったのがマスターカード。うん。だからマスターカードローラーですよ。太いじゃない。でしょ？うん。参戦資金も結構ちょっと癖があって、うん、F1 クラブっていうカードの会員を作って、うん、そのカード会員から協賛金を募るっていう。へぇー。ね、なかなか、まあまあ、やっぱりその金融系だからこそ思いつく。そうそうそう。ね。だからもう結構。今で言うクラウドファインディングに近い近い、ね。あ、そんな感じですね。ね、うん、そうそうそう。うん、で、まあもともとは、1998年、翌年から参戦する予定だったんですよ。うんうん、ただなんで1年間早まったかっていうと、その97年にもう一つ、スチュワートレーシングっていう、うん、まあ、あのレーシングチームが新規参戦してて、うん、そのメインスポンサーが HSBC っていうメガバンクだったんですよね。うんうんうん、で、まあ、マスターカードとしても、そのライバル企業なんだから、もういや、あいつらに負けてらんねえ、もう1年前倒して参戦するぞって、いきなりローラに言っちゃったんですよ。はあ、はあはあ、そうそうそう、本当は1年かけて準備しないといけないところを1年前倒して、いやもう今から行くって言って、もうローラとしてもええー、って、うん、まあそうだよね、そう、だからもう突貫工事でシャシーも作って、うん、でエンジンも本当は自社生産するつもりだったんだけど、もう間に合わないんで、うん、もう2年片打ちの中古エンジンで急遽参戦、まあ、とりあえず出とかないと、そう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 、だからお世辞にも強いわけがないんですよ、2年片打ちなんてだってね、そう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 、うん、でレッドブルは1年間あの開発できないんであんなに揉めたんだよ、そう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 、2年片落ちを1年前倒して持ってったんでしょ、そうそう、まあ早いわけかな、それはそれはね、うん、で迎えた開幕戦、うん、オーストラリアグランプリ、うん、まあトップのウィリアムズからなんと10秒から12秒遅れっていう、ああそれはもう第1回か第2回でもう本当見たけど銀河系が一つ違うぐらいの距離、そうだよね、うん、昔って今もあるのか分かんないけど 107% ルールっていうのがあったんですよ、トップのチームのマシンから 107% のタイム、うん、
だったら、そもそも決勝に出せません。ほうほうほう。だから、足切りみたいなのがあったの？そうそう。お前らは遅すぎるから、出ちゃダメですって言われちゃったんですね。ほうほうほう。ローラチーム。で、そっからの一悶着がそうです、うん。マスターカードがスポンサー辞めちゃうんですよ。おかしいでしょ、自分らが、自分らが1年前倒して やれって言って、うん、で、無理に出させて、うん、で、遅すぎたから、あ、じゃあスポンサー辞めた。もう鬼だね。鬼だね。いや、すごい、今んとこ胸クソだよ。胸クソっすよ。で、ローラ自身もそのスポンサーなくしで出られるわけないから、うん、もう、2戦からもう撤退しちゃうんです。だから、1回も決勝を走らないまま、終わった幻のチームなんですよ。いや、まあ、うん。え、それは何？本当に、え？マスターカードがさ、はい、だってまあまあ言ったら、分かりつく言ったら、まあ、愛媛県民しか分かんないけど、イオギンが野球チームを作るぞって言ったら、どうも愛媛銀も作るらしいぞ。あ。で、うん、いや、愛媛銀と同じタイミングでやると嫌だよと、なんか後から帰ってきてなんか嫌だからって1年前倒しにして、はい、え、選手まだ集まってないんですけどとか言ってて、なんかこう甲子園も出てないような、こう、わーっと。寄せ集めて。ってやって出たら、ボッコボコにされた。そりゃそうだって。こんなんだったら宣伝にならないからやめるって言ったみたいな。そんな感じ。マジで？で、ローラは8億円の借金しか残らなかったっていうね。やばいでしょ。で、一番かわいそうなのがドライバーなんですよ。うん、95年に F3000 っていう、まあ、うん、今でいう F2 ですよね、うん、のチャンピオンを取った、うん、まあ、それなりに強いドライバーだったんですけど、うん、その第2戦のブラジルグランプリに行く飛行機の機内の新聞で、え、俺のチーム撤退すんのって。新聞で。新聞で。で、もうチーム代表に電話したら、あ、マジだよって言われて。で、もうその頃には リオデジャネイロにピタッと降りてた、ね。ピタッと降りて。で、もう彼の F1 キャリアはそこで終わりっていう。F1 キャリアも何もさ、うん、え、レースに出てないんだろ。出てない。もう予選の時にちょっと走っただけで、うん、それで終わりっていう。かわいそう。本当にかわいそう。あ、かわいそう。いや、ね、出てないってやばいな。うん、まあ、一生塗り替えれんけどね。引退の速さで言ったら。ゼロ、ゼロだろ、うん、そうそうそう。予選しか走ってない。そう。何それ。ちなみにさっき言ってたスチュワートレーシングは、うん、参戦初年度に表彰台も取って、うん、2年後には、あの、優勝もしてます。あ、ちゃんとね、98年から参戦させときゃもうちょっとマシな未来があったんじゃないかなっていう ね、 本当にね、本当にかわいそう。だって仮にそれで片落ちのエンジンじゃなかったとしても、うん、スチュワートに多分足元にも及ばなかった可能性も全然あるわけじゃない。まあ、それもある、うん、うん、めっちゃある。いや、マスターカードの人たちは本当にね、うん、夜道気をつけない感じ。やばいやばいやばい、本当に。まあまあね、97年、うん、あ、ちなみに僕と同い年のマシンなんで、うん、結構好きな思い入れのあるマシン。思い入れも何も走ってないんだけど。走ってないけどね。ミニカー出してほしいんだけど、どこも出さない。出さないでしょうね。走ってないんだから。そりゃそうだっていう。最後これ以上来るんですよ。こっちがハードル上げさせてくださいよ。いやいやいや。いや、来るかな、これ以上ってやばいよ。だって走ってないんだよ。うん。あ、でもね、こっからのチームは1回は走ってるんですよ。うん。その時点では。もうその時点で、1回はの時点で、まあもう残念だけどね。そうね。うん。で、3チーム目。まあ多分、ちょっと皆さんも想像ついてるかもしれないんですけど。あ、そうなの。ファンからしたら、そう。これまだ喋ってないっていうのもあるんだ。うん。アンドレア・モーダ。エスケスレーシング。いやいや、エスケスはダメ。そうそう。アンドレア・モーダ、もうあの、F1 ファンとかに、うん、史上最低最悪の F1 チームってって聞いたら、多分結構な人がアンドレア・モーダって言うってぐらいの、うん、ウルトラマンでいう Z のような、もう本当にワーストチーム、もう正真正銘のワーストチームがあって。正真正銘のワーストチーム。そうそう。その元々がコローニっていう、うん、まあ、あの弱小 F1 チームを、うん、そのイタリアのブーツとかディスコとかを経営してた、うん、アンドレア・サセッティっていう、うん、まあ、うさんくさい、まあもう、うん、そうね、うん、そう、申し訳ないけど、サセッティさんやアンドレアさんに申し訳ないけど、うん、今のところアパレルとディスコで成り上がった社長が絡んできたらろくなことないと思っております。すいません、すいません。彼が買収したチームがアンドレア・モーダなんですよ、うん、その1992年から参戦始めたわけですけど、うん、もう開幕戦からもういろんなトラブルを起こしまくる、うん、そう。で、まずどんなトラブル？それはマシントラブルってこと？あ、もう全部、もういろいろ、何もかも。おお、いや、そこを掘り下げるんじゃない？あ、違う、マジで、まあ、まずね、その当時って新規参戦チームはちゃんと
参戦して戦いますよっていうことを証明するために保証金っていうのを支払わないといけなかったんですよ。まあ、マージャンでいうリーチ棒だよね。そうそうそう、うん、ただ、まあ、アンドレア・モーダはいや、うちらはコローニーを引き継いだチームだから新規参戦チームじゃない、だから保証金は支払わないと。あ、なるほどね。あ、そうそう、まあ言い分っちゃい、まあ、うん、もっともなとこあるかもしれないんだけど、いやそれじゃ通りません、うん、でも保証金でしょ。だから別にその、うん、上納金みたいにさ、そのいわゆるもう上げちゃうお金じゃなくて、そのいったこんだけのお金をちゃんと先に入れてきますよっていう、まあ、そうそう、もうなったんだけど、まあ普通に多分そんなお金がないチームだったから払いたくないって、うんうん、ただそれが通らずになんと開幕戦出場できなかったっていう。お金準備できなかった。そうそうそう、うん、うん、でもしょうがないから保証金支払って、うん、じゃあ第2戦に行くぞってなったんですけど、うん、今度はアンドレア・モーダ側が機材が足んないから俺ら出れないわって言って、第2戦も欠場。今度は機材が足りなくなったんだ。そう、うん、まあ機材が足りないかっていうよりかはもうマシンが完成してなかったんかなっていう、うん、そんな疑いもあるんですけどね、うん、でもうドライバーも、まあ、2人ドライバーいるんですけど、うん、いやいい加減俺ら走らせてくれよってサセティに文句言ったんですよ、うん、そしたらクビにされちゃったんですよね、うん、2人がもう、うん、俺に立てついたからってクビにされちゃって、うん、で新たにロベルト・モレノっていうベテランドライバーと、うん、ペリー・マッカーシーっていうもう何の実績もない新人ドライバーが起用されて、うん、で第3戦からちゃんと参戦始めるんですよ。やっと走れたんだ。そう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 、うん、ただマシントラブルがひどくて、うん、もう予選すら全く通過できなかったっていう、うん、そうそうそう。でまあそっからもうアンドレア・モーダー自身2台のマシンをまともに走らせる資金がなかったから、ベテランのモレノにもう全部のリソースを割いてペリー・マッカーシーの方をめちゃくちゃ冷遇し始めるんですよね、うん、晴れの日のグランプリなのにレインタイヤ、雨用のタイヤを履かせたりだとか、ロベルト・モレノのスペーパーツを確保するために、うん、お前リタイアしろって強要したりとか、様々な嫌がらせするんですよ。まあ、嫌がらせというか単純にもうなかったんだろうね、うん、それね。そうそうそう、もうねこの感じでいくと、うん、でなんでこんなにペリー・マッカーシーに嫌がらせしたかっていうと、もう一つ理由があって、うん、さっきクビにされたドライバーがいるじゃないですか、うん、その一人が自分で大口のスポンサー参戦資金を持ち込んで、うん、いや俺戻してくれよって言ったわけですよね、うん、でサセッティもお金は欲しいから、あじゃあ全然いいよウェルカムだよって戻すことするわけですよ、うん、そしたら運営がいやお前んとこのチームはもう二人丸ごとドライバーを交代しちゃったわけだから、うん、これ以上交代させないよってことで、なるほどなるほど、そうドライバーとスポンサーを取り逃がしちゃうわけですよね。でサセッティはペリー・マッカーシーを入れちゃったおかげでスポンサーを取り逃がしたと。まあ、取り逃がしても何も今のところこいつら自分のお金で何かしてないんだけどね、まだね。で、うん、マッカーシーを逆恨みするわけですよね。モレノはベテランだから。で第6戦のモナコグランプリで奇跡が起きるんですよね。おう、うん、まあ、上位陣が自滅したのと、もうベテランのモレノがすごい頑張って、うん、やっと決勝にたどり着いたんですよ、うんうん、で12周でリタイア、うんうん、でこれがアンドレア・モーダで唯一の決勝進出。はあ、うん、そっからもう全部予選落ち。まあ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 、もうね、そっから、まあ、その後もモレノとか もう全然決勝もいけないし、うん、マッカーシーの待遇ももう悪化する一途だったんで、うん、もう運営もねさすがに見かねて、いやお前らなちゃんとマッカーシーを走らせてあげないと、うん、もう出場停止するぞって、まあ、最終勧告運営が起こったわけ、うんうん、そうで事件が起こったのが、うん、第12戦のベルギーグランプリ、うんうん、なんと代表のサセッティがサーキットで公文書を偽造したっていう罪で逮捕されちゃうんですよね。ちょっと待って、なんか、うんね、うん、サーキットで逮捕されちゃって、うん、もうそれにブチ切れた運営はお前らもう永久追放ってこと、 F1 の世界から追放するって言って追放処分食らっちゃうんですよね。ほう、長い F1 の歴史の中で追放処分っていう単語が出るの初めてなんですよ。だその一番目の人が逮捕されたけど別に追放ではないよ。そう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 、お金がないからとか、うん、まあ、スキャンダルとかで、まあ、ちょっと、まあ、撤退とかあるけど、うん、F1 側からお前らは出るなって言われたのは初めて。そう、なんかもう最初のチーム作ったところからちょっと怪しいもんね、うん、もう鼻からもう走る気あんのかお前ら。そう、なんか出資金詐欺じゃないけど、うーん、ぶっちゃけそこがもう目的だったんじゃないのみたいな、ね、
で、まあ、13戦、次のイタリアグランプリにもしれっと姿を現すんですけど、うん、結局、門前払いされて。当たり前でしょうよ、当たり前でしょうよ。まあ、そこから普通にチーム消滅っていう。はぁ、なんか、あ、もう、なんだろうね、走った分だけそうか、マスターカードよりは、うん、実績はあるけど。あるけど、まあ、ひでえっていう。ちゃんとひどいね。そう。ちなみにミニカーはこっちは出てるんですよね。まあまあまあ、多少走ってるから。走ってるから。うん、僕ちょっと欲しいんだけど、まだちょっと、うん、家に置き場がないから。ああ、そっちかい。うん、すげえ、いいじゃない。なんか、いかがだったでしょうか。いかが、ああ、でもなんか、ちょっとこう、プロ野球、まだね、僕の好きな卓球とかプロチームできてすぐだから、うん、まだこういう名チームは生まれてないけど、あ、まあでもそうか、その野球とかとは違って、その、まあお金と、あと機会があるから、うん、ねでも今んとこ出たのはこれ全部人災だもんね。もうそう、ほぼね、うん、ほぼほぼ、だって1個目と2つ目逮捕されちゃってるから、うん、おかしいでしょ。うん。そうね。2つ目のマスターガードもひどいし、うん、まあね。これでも、いや、これはね、いや、和紙の3つ選ぶならこれが忘れてるぞとか。あ、もうね、いろいろね、紹介したかった自分いっぱいあるから。でしょうから、ぜひそういうのもコメントなんかで教えていただけたら、ね、ぜひぜひ。またよろしくお願いします。よろしかったらチャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。お願いします。